はい、皆さんこんにちは。今日仕事帰りにね、キャンプ来てるんですけども、暑いですよね、連日。35度以上が4日だか5日だか連続です。私の住んでるこのエリアは。今日仕事帰りに今来たんですけども、汗だく。この状態に今テント持ってきたんですけども、汗だくでね、もうさっさとね、ちょっとね、1本ビール飲みたいんで、ちょっと先いただきます。はい、ちょっとすいません。いただきます。涼しくビールを飲むにはこの方法が一番です。よいしょ。ああ、すごい。うまい。暑いです。めっちゃ暑い。ちょっと川の中入ったんですけどね、薪を取りにちょっと動いただけでもうさっきのビールがなくなっちゃったんで、今度チューハイ行きます。本当に暑い。あー、これは暑いわ。まだ6月ですからね。梅雨が昨日かな今日かな、多分明けたと思うんですけど、これはちょっと想像以上の速さの梅雨明けで暑い。まあ雨が降らないのはその分いいんですけどね。いやー暑いです。あー、これはもう熱中症対策で飲まないといけませんね。皆さんにちょっとね、これ悲しいお知らせがございます。本当はね、ケバブしようと思ってね、金も今削ったんですけどね、これ肉を刺してね、これで、焚き火の上でね、肉をねゆっくり焼こうと思ったんですけど、あまりにも日が暮れてくるのとね、暑すぎるのと体力がないのでね、ケバブをやめます。普通に焼肉にします。もう網で焼きます。これに肉を刺してこうなんかこれをなんていうの、支える台を今から作るのがね無理です、体力的に。なので普通に焼肉食べます。ごめんなさい。いやー、この暑さはねほんとね参ったわ。暑い日にキャンプ危ないね。これやばいわ。ちょっともっとチューハイ飲もう。ということで今から水つけて米をで肉をちょっと切りたいと思います。
皆さんすいません、いただきます。うまっ、なかうまっ。ハラミ最高です。うまっ。マジでうめえ。よいしょ。海鮮丼いきたいと思います。いただきます。はい、ちょっとね晩飯やっと終わりまして、あとはねゆっくりね飲んで、ちょっと蚊帳に隠れてね今日寝ないとね、すっごい虫がいっぱいいますし、こんなに去年いたかなここにっていうぐらい虫がおるんでね、蚊帳に隠れてちょっとねゆっくり携帯いじりながら眠ろうかなと思います。いやー、暑いのと虫が多いのはちょっとね答えましたね今日は。じゃあちょっとねゆっくり今からねお酒飲んで寝たいと思います。じゃあまたね明日の朝お会いしましょう。おはようございます。いやー、昨日の夜はもう虫だらけで、もう蚊帳しといて大正解です。やっぱね夏キャンプってね虫対策しとかないとねダメですね。ちょっとねコーヒー飲みながらまたゆっくりしたいと思います。
では